愛知万博 15SEP2005 で AV の撮影が無許可で行われ、通報者によってその撮影の詳細が明らかになった。プロデューサー、出演していた女優が公然わいせつ罪で逮捕された。さらに、逮捕された AV 女優が相乗りに出演していたデビコと阿部未也子であったことが分かった。今回、大阪・関西万博に招待されていると本人はブログで明かしているが、もしそれが事実だとしたら、第三者としては不愉快である。